地のカプセン、1回3番マルテ。前日の1軍合流後初ヒット、マルテの一打でチャンスを広げると、打席に4番佐藤輝明。ファーストの横を襲う痛烈な当たりで同点に追いつきます。そして9試合ぶりスタメンの糸井、一時逆転となるタイムリーで起用に応えました。またこの試合もリリーフ陣が見せ場を作ります。2人目の梶谷、サード佐藤の守備も光りました。スタメンマスクの坂本も見せます。梶谷は今シーズンの初ホールドです。7回は4人目アルカンタラ、三者凡退で圧巻の11試合連続無失点リリーフとなりました。日に日に信頼感が増す湯浅は8回のマウンド、連打を許しながらも後続を打ち取り、この日も無失点で役割を終えました。ビハインドの展開でも岩崎のパフォーマンスは変わらず、得点圏にランナーを背負いますが、いつも通りのポーカーフェイス、ホームを踏ませることはありませんでした。